2024年。私の2024年はこの秋葉原から始まったと言っても過言ではない。思い返せば2024年元旦、あの寒い中、長時間並んだ福袋、多くの人が歓喜に沸く中、見事なまでの大爆死、そして11月29日。私の命運をかけたジャンクグラボガチャの開催、RTX3000 シリーズの入ったジャンクグラボ。私の2024年はドスパラに始まり、ドスパラで終わるのだ。いざ勝負。皆さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、ドスパラ秋葉原本店、ブラックフライデージャンクグラボガチャになります。出たジャンクガチャ。今回は全43点で1回2万円。ただし RTX3000 シリーズのグラボ確定ガチャ。一番の大当たりは RTX3080Ti ということで、朝から並んで購入してきました。3000シリーズといっても結構掛け長ガチャっぽいような気もするけど。果たして何が出たのか、早速見ていきたいと思います。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。では買ってきたものを見る前に今回のくじでの当たり枠を考えてみましょう。RTX3000 シリーズはこのようなラインナップとなっております。最上位モデルは RTX3090Ti、最廉価モデルは RTX3050。なのですが、今回のジャンクグラボガチャの一番の大当たりは RTX3080Ti みたいなので、とりあえず上2つには消えてもらいましょう。で、残ったものの中でどれが当たり枠になるのかなと考えていくのですが、こちらが動画編集時点での新品最安価格とヤフオクでの中古価格です。今回ジャンクグラボガチャなので新品価格は気にしてはいけませんが、中古相場で見るとガチャ1回2万円であれば最廉価の RTX3050 でも相場ぐらいなので元は取れますね。ただ今回はジャンクグラボなので動作しないかもしれないし、壊れている可能性もあるので、壊れていてもという意味では RTX3070 以上なら当たりって感じですかね。まあどれを当たりと思うかは人それぞれなので、あくまで私の個人的に当たりという意味ですけどね。まあ価格的に見ればその辺が妥当な感じもするけどね。で、何が当たったのかさっさと見せなさいよ。あ、そうですね。ということで今回ゲットしたものはこちらになります。あれ？なんか、小さそう。うっすら静電気防止袋が見えているので大きさが透過してしまっていますが、片手で持てちゃうんですよね。漂う外れ集。まあ私ももらった時にあれ軽いな。って思ったんですよね。では早速中身も見ていきましょう。シュラララ。それでは開封をしていきましょう。果たして中身は一体何が入っているのか。こういうのって開ける瞬間がドキドキするわよね。また年明けに福袋が待ってますよ。また買うの？小さいわね。そうですね。軽くて小さいとは思っていましたがデュアルファンモデルみたいですね。実際に開けていきましょう。梱包はかなり丁寧にされていますね。どうしたの？ちょっと映りにくいのですが何やら見覚えのあるマークが。ドラゴーン。ということはあのメーカーのグラボみたいですね。ではさらに開封をしていきましょう。ジャンクグラボっていうだけあって外箱とかは一切なく、この静電気防止袋に入っているだけですね。意外と外箱って片付けるときに便利だから欲しいんですけどね。確かにパーツをそのまま置きたくはないわよね。ということで出てきました。MSI のグラフィックボードです。この大きさからいくと3050とか3060ぐらいかしら。はいこちらのグラボなんですが、MSI GeForce RTX3060Ti ベンタス 2X8GOCV1LHR になります。こちらは2021年7月に発売となった商品で今では新品では販売されておりません。中古価格で言うと3万5000円から4万円ぐらいのものみたいです。でもそれは中古価格でしょ。そうですね。こちらはジャンクなので動かない可能性もありますしね。それでは外観等も見ていきましょう。と言ってもですね、このグラボ出した時にも思ったんですが、かなり綺麗なんですよね。どういうこと？ドスパラさんが軽く点検した時に表面のホコリなども掃除してくれた可能性もあるのですが、奥のヒートシンクが見えますでしょうか。ここがすごい綺麗なんですよね。普通グラボって使用しているとここにホコリとかいろんな汚れが溜まって変色したり汚れがついていたりするのですが、それが感じられないぐらい綺麗だったんですよね。映像でもヒートシンク周りをめっちゃ見ているところなんですが、ほとんど使われていないってこと？そうですね。ブラケットの曲がりもありませんし、内部的な破損などがなければ使用時間はかなり短そうな印象です。スペックも見ていきましょう。製品型番は GeForce RTX3060Ti ベンタス 2X8GOCV1LHR。LHR って何？ LHR とは、ローハッシュレートの略で、
NVIDIA が GPU に取り付けた機能で、暗号通貨マイニングの効率を低下させるものとなります。ちょうどこの RTX3000 シリーズが出た頃、大流行のウイルスで工場が稼働できなかったり、半導体が不足している時に、GPU を使った暗号通貨のマイニングが流行ったんですよね。で、もともと品薄状態だったのにそういった方が大量に購入し、一般の人にまで GPU が回らなかったんです。その対策として、NVIDIA が GPU に取り付けた機能が LHR になります。コア数は4864ユニッツ、コアクロックはブースト時 1695MHz、メモリタイプは GDDR68GB、メモリスピード 14Gbps、メモリバス幅256ビット、消費電力は 200W で補助電源コネクタは8ピン ×1、推奨電源ユニット容量は 600W、最大同時出力は4画面まで対応しており、映像出力端子はディスプレイポート ×3V1.4A、HDMI 2.1×1 となっています。性能としてはフル HD でゲームを楽しむには十分なスペックのグラボといった感じですね。で、問題なのはここからなんですよね。動くかどうかね。です。ということでこちらのグラボを検証用のパソコンに取り付けて実際に動くのかをやってみたいと思います。ジャンクパーツの醍醐味の一つよね。まあ今回の場合は何が出るかの次ぐらいの立ち位置ですけどね。ということで今回の検証機はこちら。CPU は Intel Core i5-14400F を使用しました。あえて内蔵グラフィックがない CPU を取り付けて、GPU が動かないと画面が映りません。何そのギャンブル。あとは書いてある通りで、GPU 以外は元々動いているパーツを使用しました。果たして MSI GeForce RTX 3060Ti ベンタスに X8GBOCV1LHR は動くのか。シュラララ。それでは実際に動かしてみましょう。スイッチオン。まずはリテールクーラーが回り出しましたね。果たして後ろの画面に出力されるのか。ジャンクパーツはこの動くかどうかのドキドキ感がいいわよね。シュラミちゃん頭大丈夫ですか？たく失礼しちゃうわね。てか画面出てこないけど。やっぱりジャンクだからか。もしかしたら壊れているのかもしれませんね。でも実はマザーボードの LED ランプが反応はしているんですよね。お。きたー。動いてるの？はい、なんとですね、ちゃんと動いちゃいました。タスクマネージャーでも GPU-Z の情報でも特に問題もなく、FF14 ベンチマークも回してみたのですが、画面ノイズやコイルなき、温度の異常な上昇とかも見られず、ちゃんと乾燥しちゃいました。ジャンクとは一体。ということで今回は、2024ドストラ秋葉原ジャンクグラボガチャでした。あんた的にはどうだった？そうですね。物としての当たりか外れで言うなら、多分外れは下ったんじゃないかなと思います。ただジャンクとして見るなら当たりの商品だとは思います。つまりなんとも言えないって感じね。そうですね。ということで本日はここまで。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん、ポン。またねー。